皆さんこんにちは。今日も団体さんいらっしゃいの番組を始めていきます。本日のゲストはサーティーホールセンター長の平川美希さんです。どうぞよろしくお願いします。どうもよろしくお願いします。遠いところ隅の堂からわざわざ来ていただきまして、今日はサーティーホールの宣伝をぜひともしていただきたいなと思っております。はい、ます。貴重なお時間いただきました。いえいえ。サーティーホールできて何年ですかね。できてあともう少しで、平成62年に始まりまして、ちょうど、して30周年にできたということを聞いておりまして、その30周年にちなんでサーティーホールという名称になりそうで、誰がつけたのね。おっしゃったよね。でも素敵なお名前 で、それがもう少ししましたね。こう30年が来るということで、その設立から30年がもう少しでやってくるということで。なんかその時すごい忙しいんじゃん。30周年記念イベントとか、そうですね、いろいろ盛りだくさん、なんかあれこれしたいなって思いながら、また力をお借りして盛り上げたいなというふうに思ってるんですけど、どんな施設ですかね、サーティーホールはですね、総合文化センターっていう正式名称がございまして、で複合施設になってます。まず大きな1200人収容できる大ホールと、で200人ぐらいが収容できます多目的小ホール、でそしてもう一つ3階には公民館、大東新設公民館が、これね意外と知られてないんですけども、知らないですね。同じ施設の中に公民館が併設したんですね。あとは、皆さんの利用されてる図書館も一回ね、ございまして、その3階が同じ建物の中にいるということで、大東市最大の公施設ということで、文化施設っていう形で運用されています。はい、で私どもはですね、実は、ちょうど6年前から、そのサーティーホールで指定管理者として入らせていただいてまして、その市の、公務員ではございませんけれども、そうですね、民間の企画会社なんですが、その市の、業務成り代わって、運営させていただく形をとっている市らでございまして、なるほど。でも指定管理になった方がすごくいろんなイベントが行われるようになったって聞いてますよ。やっぱりその直営時代、行政の方々がされてた時代からやっぱり私たちに引き継がせていただいて、やっぱり同じような形をとっていても、仕方がないので、やっぱり私たちが何かわってさせていただく、もちろんその運用面では、きっちり、市民の方にご提供し、借りていただいて、楽しんでいただいてっていうようなことはきっちりさせていただくんですが、それとプラスアルファ、事業企画であったり、文化協会さんが施設内にありますね、でそちらの方々がこう年間5、6回ほど大きな自主授業をされるんですが、そちらのお手伝いであったり、で今後はですね、そちらの方の企画面もちょっと私たちも入らせていただいて、なるほど、お手伝いできるような形をとっていきたいなということで考えております。一般市民が借りるようなものは大丈夫なんですか。もちろんそうです、市民のためのホールなので、それはね、大きなタレントさんも呼んでる大きなイベントだけではなくて、もちろんその市民の方々で、何か大きなイベントをやりたい、1200人集めたいということがあれば、でもお貸しできますし、で基本料金というのが設定されてまして、それも大東市民であれば、一番基本の料金で借りていただける時計もございますので、市民の方にもぜひともたくさん、私ね借りれないと思ってました。なんかすごいことしないと、過去の例でいきますと、大東市民の方で、自分のリサイタルをしたいっていうことで、ずっとね、日頃から音楽活動をされている方で、やっぱり集大成として、自分でちょっと大きなコンサートを開きたいっていう方が、その大ホール借りられましてね、へで、ちょっとリサイタルみたいな形をで作られたりと
か、うん、あとはもう市民の皆さんで結成された実行委員会さんで大きなイベントをこう企画して、あそこのホールを使ってされたりとか、もちろんその大ホールだけではなく、多目的小ホールとかね。多目的小ホールは何名ぐらいあるの？あそこはですね、200名あります。200名。はい。あとはお手頃ですね。そうです。200なので、であとは基本は座席がダーッと並んでる200席、はい、並んでる状態が基本の形なんですが、まあ、そこにこうテーブルを置いて、はい、ちょっとパーティーをしたりとか、ちょっと食事を出したり、はいはいはい、そうです。せいだってはね、うちの、自主授業の中でクリスマス&ワインコンサートとか、はい、ポスター貼っていただきますけれども、そういったもので、こう丸テーブルを囲んで120人定員で、はいはいはい、ワインを提供しながら音楽を楽しんでいただくっていうことでも使わせていただいてますし、あとは本当にちょっとした会社の会議であったり、はいはい、講演会であったり、そういったことで使っていただく。ピアノのよく発表会もされてますよね。そうです、大東楽器さん、いつもお世話になってます、ね、大東楽器さんとか、あとは本当に、ヤマハの、ね、ヤマハの先生たちとか、我が娘も昔ピアノ習ってました。発表会はいつも多目的ホールで。ですか。まあ、そこは本当によくピアノの発表会でも使っていただいてますし、本当に大東市民の方々は大ホール、小多目的小ホール、必ず大東市内で生活されていれば、必ず多分こう使われる機会がある施設ではあるんですよね。なるほどね。だから最近では小学校のこう社会見学の行き先としても先ほど使っていただいて、大ホール、小ホール、公民館、図書館っていうところを見学して回って、すごいですね。支えをするんですか？はい、ちょっと頭とお尻だけ一応なるほど、センターじゃないから、はい、あとはもう各施設の、はい、説明する担当スタッフにつかせていただいて、はい、でいろんな質問とかに答えさせていただいたりとか、はい、そういったことでね、知っていただいて、で小さい頃はね、何かこう幼稚園とか小学校の発表会とかで使われた子たちが、今度はね大きくなってこう芸術鑑賞会で来ていただいたりとか、でまたまた大きくなれば自分たちが何かしたいっていうところでの企画して、ね、そ企画してそこのイベント会場として使っていただく、まあ言ったらね、こう小っちゃな時からも大きくなる時までいろんな文化面をフォローさせていただける、まあ、施設になっているのかなっていうふうに。なるほど、すごい、すごい施設ですね。で、まあ、一番今日はね、イベントとしてどんなイベントをやってはるかね、ちょっとおすすめイベントを聞きたいと思います。はい、はい、実はですね、はい、もうすでにチケットは発売中であるんですけれども、はい、宝くじ文化公演、こちらにもポスター貼らせていただいてますが、はい、映画音楽とオペラアリアへのいざないということで、関西に機会さんで、はい、関西では有名な、はい、そういう詳しいのとか、お寺をされたりとか、はい、音楽をされたりする団体さんもいらっしゃいますが、そちらプレゼンツでこういった企画を主催とりまして、はい、で今回その宝の自分が公演の会場としてこの大都市のアサリホールを使っている、はいはい、形になりまして、はい、で書いてオペラっていうとね、なかなかこう敷居が高くて、うん、私にはちょっと高度すぎるかしらって思ってる方もいらっしゃるんですけれども、今回この企画につきましては、はい、本当にもう導入部分、もう導入部分、はい、もうちょっとこう興味あるけれどもちょっとなっていう方でも気軽に来ていただけるような内容になってます、っていうのが、はい、この桂米団治さん、はい、今回来ていただきまして、落語家さんにね、なんでって思うんですけども、この方が結構そういったクラシックとかに造形が深い方でいらっしゃいまして、はい、でいろんな、ご自身も活動もされてるんですが、今回このイベントの、ちょっとここにこう明治さんのこうね、はいはいはい、格好されてますが、はいはい、いろんな音楽のことを紹介する、ナビゲーター役としてついていただいて、で、さまざまなそのオペラであったりミュージカルであったり、あとは映画音楽をね取り入れてますので、オペラは興味なくても、映画ねお好きな方でも楽しんでいただける音楽結構知ってる曲も、はい、
出てきますね。はい、ね、そうです。あの、ひまわり、あのね、あのソフィア・ローレンさんが出てたひまわりの中の映画音楽であったり、あとはウエスト・サイド・ストーリーとか、はいはい、そういったところの映画音楽も入ってます。であとは、まあ、オペラもどこかで聞いたことあるなっていうような、ああの必ずね、あの、はい、全編はご覧になられてなくても、どこかで聞いたことあるなっていうような曲を、まあ、盛りだくさんにあのプログラムされてるそうですので、はい、でお値段も一般の方は3000円、前売り料金ですけれども、安いですよね、はい、もうオペラとかではもっと高いですよね、もも最低でも5、6000円、ね、で本当にあの、ね、こう立派な会場になりますと、もう1万円ぐらいされてしますよね。本当にお気軽に来ていただける価格設定になっていますので、あとは高校生以下につきましては1500円と、安いですね、かなりリーズナブルになっていますので、もうちょっとね、これからあの子供ね、ちょっとあの音楽聴かせて、上手教育しようかしらっていうのをお母様方でも、ぜひ楽しんでいただけるような内容になってますので、やっぱり生オケですし、で違いますよね。あの生で歌っていただけるソプラノ歌手の方々もたくさんあのお見えになりますので、生の迫力っていうのをですね、あのぜひ聴いていただきたいと思ってます。なるほど。はい、でサーティホールは本当にそういった音楽イベントではすごく好評いただきまして、あの結構高校の方でも非常によく、音楽であったり歌声が聞こえるということで、本当に楽しんでいただける会場になっていますので、はい、そういった意味でも、ね、ぜひ、はい、来ていただければと思います。はい、でも、2月1日の土曜日、はい、で会場は1時半からで、開演が2時からとなっておりますので、はい、ぜひあの皆様お誘いに合わせてですね、はい、楽しんでいただきたいなと思っています。はい、ありがとうございます。他に何かありますか、おすすめイベント。あとですね、ちょっと今日はお持ちしてないんですけれども、はい、同じ2月なんですが、あの2月22日にあの高嶋ちさ子さんの、はいはい、バイオリニスト、はいはい、で最近ではよくテレビ番組、バラエティ番組でもね、よくお出になっていらっしゃるんですけれども、その方をお招きして の音楽イベントもご用意しております。それもクラシックで、はい、それもクラシックなんですけど、もちろんその高嶋さん独特のね、あの毒舌もちょっと挟み込みながら、あの楽しくクラシックをね、楽しんでいただくあの機会としてご提供しています。そちらももうすでにチケット販売開始しておりますので、そちらの売れ行きは、はい、もうそちらガンガン売れております。ガンガン売れてます、はい、あのね、いいお席はお早めにということで、まだ2月なんですけれども、ね、でも、はい、年間私も何回か行かせてもらいますけど、結構メジャーな人来てますよね、はい、サーティーホールもポツポツとポツポツとね、はい、でやっぱりあの事業予算っていうのもね決まってるんですけれども、その中でやっぱりより良いものをあのたくさんの方々に来て楽しんでいただきたいっていうので、その文化協会さんも筆頭にあのサーティーホール自主事業実行委員会さんとかね、そういう団体さん、いろんな市内の団体さんの、あの企画に携わる方が集まっていただいて、年間6回ほど実行委員会をされてですね、年間6回も、はい、6回されて、でその中で、まあ、いろんなイベントをどうしていこう、ね、宣伝はどうしていこうということを話し合いながら決めていっております。へえ、はい、その中の一つで今回このあのベルトも、はい、ご提供させていただいているんですけれども、なるほど、二部構成になってるんですね、これ、はい、これはまた名曲ばっかり、はい、そうですね。で一部の方ではあのミュージカルとか、まあ、こちら映画音楽とか、そういったものをメインにご紹介するコーナーになってまして、で2部の方はもうクラシック、それこそオペラ関係の名曲ばかりを集めた感じです。で今サーティーホールでは、はい、あのこちらの、イベントのご紹介 VTR っていうのを常時1階の市民ギャラリーのところで流させていただいてますので、はいはいはい、ちょっとどうなんかなって思われる方がぜひ一度ご覧いただきまして、そちらの映像もご確認いただければと思っております。あ、1階はどうなってるんですか今。今ですね、1階は、はい、入り口入って右手には、はい、図書館がありまして、はい、その、はい、こう真正面の正面で、ね、今あの過去歴史民俗資料館があったところですね。そうですよね。昨年度から
からリニューアルしまして、はい、今市民ギャラリーましたよ、ね、はい、今市民ギャラリーとして生まれ変わっております。でそちらも市の各種団体さん の、はい、展示会であったり、大都市の小学生の絵の展示であったりで、企業さんにも使っていただきます、うん、そのはい、展示即売会で使っていただいたりとか。あ、そうなんですか。そうなんです。そういったコーナーも使っていただきますし、はい、もちろん、はい、大ホール使った大きな、吹奏楽のイベントさんの時の工場として控え室としても使っていただいて、いろいろね、ギャラリーといえどもいろんな使い方ができますので、また誰も使えないかしらということがありましたら、どんどん相談して。そうです、本当にお気軽にご相談いただければというふうに思っています。ねえ、はい、結構基本料金がリーズナブルといいますかね、はい、私もこの前ねちょっと値段聞かせてもらいましたけど、あ、これぐらいで借りれるんやというふうな価格帯ですので、ぜひご利用の方も、ね、ぜひ市民の方々に、ね、たくさん使っていただきたい。みんなで発表会しましょうか。で、先で野崎からアピールポイントとか、まあ、今後の取り組みとしてね、どんなことを考えられているのかなと思いまして、はい、最近頃はですね、はい、やはり大きなホールを持っているってことがやっぱり特徴としてあります、はい、でやっぱりそこをその大きなこうタレントさんを呼んできたりとか歌手を呼んできてやるっていうのも一つなんですが、やはり市民のため の施設なので、はい、市民の方々にどんどん活用していただきたいと思ってます、はい、であとは私ども公民館も併設してございますので、うん、その公民館の 団体さんともいろいろこう協力し合いながら、もうその館全体をですねうまくこう使って楽しく、なんか年に1回ありますよね、公民館祭りとか、はい、公民館の出会い祭りというのがございまして、ね、今何団体ぐらいが登録してる、何団体なんでしょう、今ね多分ね50団体ぐらいはあると思うんですね。あ、そうなんですか。でそれこそ元気な大都市民の方々で、いろんなねそのサークルさんが集まっての公民館の登録団体さんなんですけども、はい、その方々がいろんな意見を出し合って当日自分たちの発表の場としても使われますし、うん、あとはちょっとこう お祭り気分を出すための模擬展をしていただいたりとか、ね、はい、非常に文化的なことではね、はい、そういった公民館祭りであったり、あとは市民文化祭の会場としても使っていただいてますので、そうですね、はい、11月、はい、ね、なので、うん、そういったことでね、本当に大都市の文化の、まあ、発表の場としてもね、はい、定着している会場ではあります。あとはそういう登録をされている団体さんでないとね、うん、使えないのかなっていうこともよくおっしゃられるんですけども、はい、まあ、決してそうではないので。あ、そうなんですか。はい、もうだから本当に一般の方でも自分たちこんなことしたんやっていうようなね、ことがあればお気軽に相談していただいて、でそこで使っていただくことも全然できますのでね、そういったことで本当に市民がもう隅から隅まで、大都市の隅から隅までの人が必ず大都市のその文化ホールできてね、楽しんでいただけるような企画っていうのをね、今後もご提供していきたいですし、そういったご要望があったらぜひともね、はい、いろんな形で協力させていただきたいなっていうふうに思ってますので、で今年はですね、実は、はい、11月に全館合同で公民館と文化ホールと、あと図書館の全て一緒に合同で、はい、ハロウィンイベントをさせていただいたんですね、初めて。したんですか。はい、知らなかった。11月にハロウィンイベントさせていただきまして、まあ、とにかく初めて、私も実はこの4月から、はいはいはい、こちらの、はいはい、そうですよね、サーティーホールに、ね、はい、センター長になり、センター長として来させていただいて、はい、やはりこう全館がね、一緒に協力してやるイベントっていうのがまだなかったんです、はい、実は、はい、でそれをぜひともやってみたいなっていうことで、はい、まあいろいろね、スタッフからも、だからも、でもそういったことで全館がこう協力し合ってできることは何かっていうのをこう考えてた時に、まずそうやってね、ハロウィンイベントも、まあ、クリスマスはもういろいろ皆さんいろんなところでされてるんですけど、そうですね、なかなかまだねハロウィンイベントっていうことはね、そうですね、まだこう館を挙げてしたことがなかったっていうことなので、まあ、それをちょっとみんなやろうじゃないかっていう
させていただきました。面白そう。もうね、本当にあの大東市民は仮装が好きなんだなっていうふうにその時思ったんですけども、私たちも初めてのイベントだったので人が来てくれるかなっていうのはすごく心配だったんですけども、あのその心配をよそにたくさんの子どもたちと、であとは付き添いの親御さんたちが来ていただいて、でもう衣装も手作りであったり、いろんなところのものをいろいろ着飾って、本当に楽しくね盛り上げてくださって、であのトリックはトリートってあるじゃないですか。でそれをあの実際そのこの缶から飛び出して、その近辺にあるお菓子屋さんと、あとは同じ指定管理者でさせていただいている、アクロス、障害学習センターアクロスの方も、この3箇所こう行かせていただいてですね、歩いていったの、歩いていって、あの子どもたちと一緒に歩いていって、でそこでトリックオアトリートって言ってお菓子をもらうっていうこともやらせていただいたんですね。でそれが大変好評で、でも今回ちょっと人数がね本当にあのビビりながらったので、はい、非常に少なかったんあの、ですね、こちらがご準備してたのも60組だったんですけれども、もうあっという間にもうなくなってしまって、でこれはもう本当に泣き出す子もいたんですよね。本当にかわいそうで申し訳なかったんですけども、参加できなくねって泣く子もいたので、もう来年はねもう決して泣かせないぞっていうのを意気込んで2 days 来年はちょっと2日間にわたってハロウィンイベントをしようかなというふうに考えているところなんですね。でまたね、トリックオアトリートもたくさんの子どもたちに楽しんでいただけるように、まあ、準備も倍増させて対応できるようにも考えてますので、またね来年の11月をぜひとも楽しんでいただきたいなと、いや今度は行かせてもらいます。すごいな。で、まあ、平川さんから見たこの大東市ってね、あのどんな感じですかね。あのですね、大東市さんとは本当にこの私がこの30ホールに来させていただいたのはこの4月からなんですけれども、はい、あのそのそれ以前はあの、駅前になります、はい、障害学習センターアクロスで、はい、7年間7年間、はい、7年間させていただいたんですね。でもうそれこそあの、まあ、ちょうど8年前私たちが指定管理者として初めて、あの説明をさせていただいたタイミングの時は、それこそ市民の方々ともまだそんなにこう親しくもない中で運営を始めさせていただいたんですが、あの、まあ、言ったらね、新参者の大東市民でもない私たちもですね、あのね、いろいろこう様子を見ながらでしたけれども、あのこうあの心よくね迎え入れてくださって、で私たちもわからないことをどんどんこう聞かせていただいて、でもちろん知ったり経緯もございますけれども、そういった中でねだんだんちょっとずつこうあの関係を築き上げさせていただいて、でもう今となっては本当にあの、ね、私たちの仕事の中では切っても切れない、もう大都市民の方々とは関係になってまして、とにかく市民あっての施設運営だと思ってますので、なるほど。はい、なのでもう謙虚に、本当にそうなんですよ。ね、あの市民の方々のことをやっぱ施設っていうことを踏まえて、はい、私たちは運営をさせていただいているので、はい、やっぱりこうやってあの吉村さんとも、ね、お知り合いにならせていただいて、いろんな情報交換をさせていただく中で、私たちもその運営面に取り入れさせていただいたことも、たくさんありますし、でもやっぱり関係も広がって、ね、いましたので、今まではね、もう8年、そうです、もう8年です、ね、私、一番初めてあいつでしたかね、呼ばれて、多分アクロス始まって1年とか、それぐらいのタイミングだったと思うんですね、呼んでもらって、大噂では、かなり聞いていたんですけど、野崎の方でもう、すごくアクティブな女性がいらっしゃるっていうのを聞いていましてね、なかなかね、こう私たちもこうあのまだまだ関係が広がってない中で、こう来ていただきましてね、うちの授業の中で、取り組みを紹介していただいたりとか、あの講座のね、講師になっていただいたりとか、まあ、そういったことでこう関係ができていきまして、でもでもね、いろんなつながりが増えましたよね、もう本当にね、あの
大学三大もね、すごく連携されてるし、そうやってとにかく連携連携を広げていくことで、そこからまた枝葉が分かれてっていうことでね、やっぱり私たちは市民の方々の活動の場をこう作らせていただく立場なので、はい、私たちが率先してやるっていうよりも、その率先してやる方々をサポートする、サポートするっていう立場でね、いろいろ関わらせていただいているので、でもそういった中でも大東市民っていうのは本当にやりたいっていうことがね、こう明確にあるとぐわっとこう力が集結する、すごいパワーを持ってらっしゃるなっていうのをすごく思うんですね。あ、そうですか。はい、やっぱりその一つの目標があると、まあ、人間誰しもそうかもしれないですけど、特に大東市民の方っていうのはそういうものに対しての結束力っていうのがね、すごくガッと強いのかなっていうのを思います、はいはい、で私たちもいろんなアプローチ自体は、はい、サークルとか、講座とかのこう企画をさせていただいて、で私たちはその中でゆくゆくはサークル化して、息の長い活動をしていただく団体を、はいはい、作ってましたよね。いろいろこうね、そういうふうに、ね、出して、ただねその講座をやるって終わりではなくって、その講座を通じて自分たちの意見を見つけていただいて、それがまた地域へこう還元されていく。DJ もそうですよね。夜の時でも歌ってもらってますけどね。そうです。ね、あちらの、ね、団体さんもやっぱり子育てしながら、ふつふつとしてるんですけれども、まあ、私もね子育て経験者なので分かるんですけども、やっぱりお歌の好きな方は、なかなか子連れでね、こう歌いに行けたりってこともしづらいんですけども、やっぱりそういったお子さん抱えてらっしゃる方たちだけで、まず音楽楽しもうよ、ね、ちょっとできる時にやろうよっていうきっかけで、まず講座をさせていただいて、でそこからやっぱりこうみんなで、ね、そのまま継続してやっぱり歌う活動したいっていう希望があったので、じゃあ、作りましょうよってこと で、もう何年ですか。結構ね、本当に5年とかぐらい経つんじゃないですか ね。だからその当時本当にバブバブの赤ちゃんの方がそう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 、ふたふた歩いてこんにちはって言ってくれる、小学校上がりましたとかね、本当にそういうね成長も、そのサークルさんの成長もすごく嬉しいですけども、でそれをサポートしてくださってる家族の方々の温かい見守りとサポートっていうのをすごく感じることができるので、そういった一面をやっぱり私たちも拝見させていただくと、あ、やっぱりやってよかったなと思いますし、これからもね応援していきたいっていうのがすごく思うんですね。そういったアクティブなね市民性っていうのをね、いろんなところでやっぱりこう発見して活用して、でも地域を盛り上げていくの原動力としてね、どんどんね、すごい頼もしい、やっていきたいなっていうふうに思いたいですね。はい、どんどんヒットに一緒にねえ、だからやっぱりそういった大東市民の方々はね、そんな熱い人がやっぱ多いと思うんですよ。なるほど。やっぱりそこをね、うまく活用して活性化に、大東市の活性化につながるような、つながるように本当にこれからも、ね、関わらせていただきたいなっていうふうに思ってます、はい、ありがとうございます、はい、もううまく上手にまとめていただきましてまあともどもにもう時間もぴったり、もう内容もぴったり、もう素晴らしいね、本当に今日は来ていただきましてありがとうございました。じゃあまた来週またお送りします。さよなら。さよなら。